ここからは丸の内の OL さんにちょっと役立つ情報をお届けする今週のリュクスカフェ。新しい年が始まり、今年は美味しい料理を作るというね目標を掲げている方多いのではないでしょうか。トッキーもねオープニングで料理のお写真見せましたけど、今年はもっともっと料理上手になりたいなと思うんですよね。で、皆さんキッチンに調味料と言いますと何を常備してますか？トッキーはですね、やっぱりなんだろうな、お塩とかお砂糖とか、あとは、みりんとかね、胡椒とかも使ってますね。あとはこだわり始めるとオイルとかね、4種類5種類持ったりしてるんですけど、こだわり出したらたくさん出てきます。ただそんな中で全国の20から50代20代50代の自炊する女性1000人を対象にした調査によりますと、醤油、塩、砂糖、この3つを定番の調味料として2種類以上常備している方が多いんですって。確かにね、醤油、塩、砂糖、この3つ全部家にありますもんね。ということで今日はこの中でも特にお塩に注目したいと思います。お塩をもっと上手に使って美味しくお料理を作るポイントを伺っていきますよ。ソルトソムリエ新田咲子さんにお越しいただきました。こんにちは。こんにちは。新田さん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。ソルトソムリエとしてご活躍されているということなんですけど、日本で初めて塩の専門店としてオープンした沖縄に5店舗、東京に2店舗、そして横浜、大阪に1店舗を展開しているマースヤーというお店、こちらの麻布十番店の店長さんでもある、ということなんですね。そもそもこのお塩の専門店があるっていうのかなり珍しいですよね。そうですね。まだまだ専門店っていうだけで見るとかなり珍しいお店になりますね。で、こちらでは国内外のおよそ300種類のお塩を扱っているということなんですけど、300種類もお塩ってあるんですか？あるんですよ。それがだって300種類、それで全部ですか？そうです。アイテム数でいうともっと増えてくるんですけれども、結構いろいろあるんですよ。その中でよりすぐりの300種類で、驚いたのがまず新田咲子さん、ソルトソムリエということなんですけど、そもそもソルトソムリエっていうのはその存在自体やっぱりどういったお仕事を普段されてるのかなっていう興味があるんですよね。マースヤのまだ社内の資格にはなるんですけれども、お塩のことについて勉強をして、よりお塩と相性をお客様にご案内するようなお手伝いをさせてもらってます。いや、もう本当にお塩のプロフェッショナルっていうことですよね。でもこれからね、お塩についていろいろお話を伺っていきたいんですが、このお塩、いろいろ調味料がある中で新田さんがお塩に重点を置いてポイントを絞っていったっていうのは何かきっかけがあったんですか？そうですね。本店が沖縄にあるんですけれども、沖縄に旅行に行った時に初めてやっぱりマースヤ行った時に驚いたんですよ。入ってものすごい塩のこれ全部塩みたいな、ところからやっぱり驚きから入って、でちょっとずつ自分でも試していくと本当に塩って味が違うので、その部分でどんどんハマってはいきましたね。じゃあもうご自身で最初その塩の魅力にパッて気づいたっていうことですよね。すごい違うんですよ。それで沖縄の店舗に行かれたということなんですけど、やっぱりその地域によって塩が盛んなと言いますか、よくいろんな種類が誕生する地域とかってあるんですか？日本全国海水海からお塩を作るので、海辺では結構昔から塩作りをしている県はたくさんあったんですけれども、少し何でしょう、国が管理していて自由に作れなかった時期があったんですね。それがやっと自由化されて、今は結構いろんなところで昔ながらの塩作りを復活させているところが多いので、結構日本全国海辺の近くだと作ってらっしゃるところが多いですね。山あいはないんですけどね。お塩ってその海っていうイメージはあるんですけど、そもそもお塩ってどうやって作られてるんですか？その昔ながらのっていうのは、日本で作られている製法で一番古いのは藻塩焼きっていう海藻
からこうお塩を一生懸命作るっていう方法が縄文時代からあったんですけど、縄文時代。縄文時代ずいぶん遡りますね。はい、その頃に遺跡の中から土器とかが見つかってて、そこでお塩作りしてたっていうのが分かってるんですけど、一番多分私たちのイメージの中で一番昔の塩作りっていうとこう一生懸命浜辺に海水をこう撒いて、はい、こうおじちゃんたちが一生懸命集めてっていうのが多いと思うんですけど、その製法は今石川県の能登の方でしか作ってない製法になります。そしたらやっぱりそれだけ貴重ってことですよね、とってもそちらのお塩は。大変なんですよ、作るのに。全部人力ですごい時間がかかってくるので、今メジャーなのはもう一気に釜で炊いて一気に作り上げる方法が結構メジャーになってます。へー、いや、そのお塩の作り方も知らなかったので、はい、そこからやっぱりどんどん味の違いとかも地域差によって出てくる。そうですね、作り方で結構違ってきますね。はい、でそんな中で今日実はお塩をずらっとスタジオに持ってきていただいたんですね。せっかくなのでちょっと紹介していただいてもいいですか？はい、今日はですね、トッキーさんトマト好きってお伺いしてたので、大好きです。トマトに合う塩をいくつか持ってきました。ありがとうございます。なんかもう見た目も全然違いますね。色自体が違うのもありますけど、ちょっと粒感と言いますか、はい、大きさも全然違うんですけれども、まずちょっと手前の方から、こちらですね、ピンク色のお塩なんですけれども、パハール岩塩というヒマラヤの方の岩塩ですね、山で採れる岩塩になります。ピンク色をしている理由は鉄分の色でピンク色をしていて、そうなんですよ。じゃあこれも自然の色ってこれもことですか？自然の色です。特に何を添加しているわけでもなく、取れた段階からこの色をしてますね。へー。はい、でちょっとこちらは少し変わってはいるんですけど、マースやオリジナルですね、合わせ塩というお塩、ハーブなどがもう混ざっていて、これだけで味がついているお塩になりますね。もうじゃあハーブこれでなんかお肉料理とか？そうです、お肉料理ももちろんなんですけれども、これはドレッシングソルトというもので、オイルとお酢と合わせると手作りドレッシングが簡単にできるっていう。なんか今ねいろいろ便利なもの出てますけど、加工品とかね、でも、はい、お塩でドレッシングまで作れちゃう、それそうなんです。新しい発見ですね。へー。はい、まだまだありますね。でこちらが雪塩というお塩ですね。沖縄県のお塩、もしかしたらご存知かもしれない。知ってます？チンスコーがそうです、ありますよね。有名ですね。それで雪塩知ってますけど、ははいい。なんかふわこちらはふわな。そうなんです、ふわふわなんですけれども、本当に雪みたい作り方がかなり特徴的で、こう濃くした海水を熱した板に吹きかけて2秒でお塩ができるっていうお塩です。じゃあこれももう製法がちょっと特殊なんですね。特殊になりますね。へー。そしてでこちら最後奥、はい、奥ですはね。い、高知県のお塩ですね。これは完全天日塩、火を使わずに太陽と風の力だけで結晶化させたお塩になります。ちょっとねザラザラしそうですた感じね、粗くなってしまね。ますすね。そしてちょっとしっとりしてます。はい。で一番端のこのお塩が、ベトナムのお塩ですね。はい。こちらも天日塩なんですけれども、塩田と呼ばれるこう水田のようなところでお塩を作るんですが、はいそれをさらに焼いたものですね。でちょっとサラサラしていて水分が飛んでいて使いやすいのが特徴です。じゃあ本当に手のかけ方がどれも丁寧なんですけど、違うんですね。そうなんですよ、こだわりがねちょっとずつ違って。で今回そちらをそのトマトを用意していただいたので、はいそちらのトマトで、ね味を味わわせていただけるということなんですけど、いいんですかこれ、はいこの粒の違いとかって何がやっぱり変わってくるんですか？食感とかですか？そうですね、食べた時に粒が大きいと徐々に溶けていくので、噛んでいくと塩と食材がちょっとマッチしてくる感じですね。で細かいとすぐに溶ける、馴染んでくれるので、最初からも塩と食材が馴染んだ状態で、食べることができます。いや私最初に一人暮らしとか始めた時にですね、お塩を買った時に、お塩ってそれぞれ個性があるっていうことを知らなくて、しっとりしたお塩を買っちゃったんですよね。で買っちゃったというのも、ケースに移した時にこう振ってもしっとりしたお塩って出てこないじゃないですか。もう瓶にしっかりついてるんで、塩ってこんななんか触り心地とか食感とかも違うんだっていうのがね印象的だったなと思うんですけど、この中で、今回実際にどれも試してみたいんですが、中でも特に、おすすめの3つをね今回一緒に試食させていただきたいなと思うんですが、じゃあどちらでしょう？ちょっと粒子の粗さが違うもの
で召し上がっていただくと分かるかと思うんですけど、じゃあまず一番細かい雪塩、はい、どうぞじゃあいいですか。召し上がってみてください。ありがとうございます。このままつけこれもつけちゃっていいですか。ちょっとつけちゃって大丈夫はいですよ。、じゃあこのトマトを雪塩につけて、ちょっとでいいですね。いうん、ただきます。本当サラサラしてますね。そうなんです。小麦粉みたいな。あ、これ馴染みますね。本当そうなんにですよ。食感とか口当たりに、塩をつけてるっていう感覚がないんで、ジャリってしないですよね。もうなんかトマトそのものの旨味の中にちょっと塩気が入ってるぐらいの感覚ですね。すごく優しい塩味なので食べやすいと思います。ゆで卵にも合いますよ。あ、それちょっと今日あたり聞こうと思ったんですよ。ありがとうございます。ゆで卵は雪塩ですね。覚えて帰ります。ありがとうございます。そしてもう一個は、もう一個じゃあこの粗い、はい、粗いいいですか。甘めですね。結構見えますかね。映像見られる方、かなり粗いですね。で粒がしっかりしてる感じしますね。じゃあこちらにもつけていただきます。結構ねジャリッとついてるの分かると思います。いただきます。おお、これ結構トマトの食感もあるんですけど、それより先に結構ジャリっていうこのお塩の食感。そうなんですよ。でこの噛んだ瞬間にやっぱ塩の旨味がより一層この食感があるからこそ出てきますね。はい、出てきます。へえ。これちなみにこのトマトで食べるっていうと、新田さんが一番おすすめしているものっていうのはお塩は今日お持ちいただいてる中にあるんですか。でも今召し上がっていただいた甘み、すごく甘みが増すので、ちょっとトマト苦手な方でも臭みが消えて食べやすいと思います。じゃあ逆にこの塩の存在感が助けてくれてるってことですね。へえ。そしたらもう一個いいですか。はい、最後は味付けのものいってみますか。じゃあいいですか。せっかくなのでね、ちょっと色がね全然違うんですよね。なんか本当にバジルが入ってるとおっしゃってたようにちょっと緑がかってますね。じゃあこちらにつけていただきます。これもすごくわかりやすいと思います。いただきます。あ、これドレッシングになりますね。本当に香りがすごくついてるので、これだけでお料理が一品なんか完成ねしちゃいますね。へえ。お塩だけで本当に様々ですね。そうなんです。でもこの特に今トマトで味の違いは分かったんですけど、普段の料理で活かしていくのであればおすすめしたいお塩とか、皆さんが手に取りやすいものってどういったものになるんですか。そうですね。やっぱり先ほどちょっと粗いしっとりしたものを買って瓶に入れたら使えなくなってしまったっていうふうにおっしゃってましたけど、どうしても最初は振りたいという方も多いと思うので、そういった方には焼き塩と書いてあるようなもう水分が飛んでサラサラしているもの、これだと瓶に入れても固まりにくい。あとはこの岩塩はもともと水分量が少なめなので、細かいものでも瓶に入れてもちゃんと振ることができるので、振りたいという方にはこういったものがまずはおすすめですね。じゃあもうその質感もそうですけど、やっぱり普段使いする中でもこだわればねいっぱい出てくるんですが、そういったものがおすすめということですね。ありがとうございます。でもこのお塩をねちょっと1種類増やすだけで、一気にこの料理のレパートリーとか幅、そうですね、変わってきますね。普段実際に新田さんもやっぱりお家ではいろんな種類使い分けられてるんですか。そうですね、お魚にはこれとか、あとおにぎりにはこれとか、お野菜にはこれっていうのがやっぱり使っていくと好きな味が出てくるので、それで使ってますね。でもやっぱりそれだけこだわったり、その素材に合わせてお塩を変えるっていう意味では、まだねなかなか私とかその素人だとわからないので、こういったソルトソムリエの新田さんとかにお話を聞けるのがいいですよね。で実際にこの新田さんが店長を務めてらっしゃるマースや麻布十番店さんでは今日伺ったようなお話が聞けると。そうですね、もっとこのいった味が好みとか、こういったものに使いたいっておっしゃっていただければ、それに合うお塩一緒にご案内していきたいと思います。嬉しいですね。また関東ですと東京空町店、そして横浜ベイクォーターにある横浜店でも実際にお話を伺えるということですので、普段使いはもちろんプレゼントなんかにもね、喜ばれそうですね。ということで詳しくはお店のね詳しい情報今映ってます、ホームページありますのでそちらをご覧ください。テイスティングカウンターとかもあるんですね。
実際に味わいながら一緒に選探べる、すことができます。これはねよりなんかこだわり出したくなっちゃいますね。そうですそしてお塩ということでたくさんお話聞いてきたんですが、はい実はトッキーの手元にこんなねお塩のカタログがあるんですね。こちらさあ映像映りますか。はい、日本一のマースヤーが選んだ塩101ということで、こちらの本が小学館から発売されているということなんです。もう表紙がすごいですこよね。れだけでこれ全部で一ありますね。 1種類ですか。その帯のはい。方に、下の方にもちょっとちゃっと隠れてるんですけど、うんはい。あ、もうまだまだ塩がねあるということでこんなにいっぱいの種類ね、はいまあ実際にお話を聞いたら教えていただかないとわからない部分もありますが、こういったカタログを見るとより分かりやすくなると思います。わかりやすいということですね。なんか味わいデータがあるとお聞きしたんですけど。そうです。私たちソムリエが全部何人もいるんですけれども、はいそのソムリエのデータを集めてこういったものに合いますよとか特徴も書いてありますので、お塩選びの一つの基準としていただければと思います。これ分かりやすいですね。グラフにもなってるので、ね、なんかこれを見れば道しるべがそうですねね。見つけられるという感じします。ありがとうございます。でね、奥深いお塩の話まだまだ聞きたいんですがここでですね、実は今回お話を伺いましたソルトソムリエの新田さんから皆さんにプレゼントがあるということなんですよね。っていうのもこちら今ご紹介しました日本一のマースヤーが選んだ塩101のカタログと、マースヤーのお塩、こちらをセットにして2名の方にプレゼントということです。下のお塩は先ほどのこちらのバジルのものですか。ともありますし、あと今日ご紹介したこのトマトに合うお塩とかの中から、いくつか選んでいきたいと思います。いやこれトッキーも欲しいですねということで応募はメールで受け付けております。住所、氏名、電話番号をご記入いただきましてカフェ@suono.jp カフェ@suono.jp まで送ってください。これ結構ね喜んでやっぱり料理される方は応募する方多いと思いますので、2名様ですね、ぜひ楽しみに応募してみてください。そしてこの連休なんと1月11日は塩の日。そうなんです。これってなんでですか。戦国時代の武将で武田信玄と上杉謙信という武将がいるんですけれども、その、由来になり、敵に塩を送るっていうことわざご存知ですか。聞いたことありますね。武田信玄と上杉謙信ってライバルですごく争ってたんですけど、武田信玄がある時ちょっと困ったんですね、他のところと戦争してる時に。で塩ってもう食べないと生きていけないミネラルになるので、昔の人も知ってたんですね。で塩がどうしてもない、でも向こうが困ってるっていう時に上杉謙信が塩を送った、っていうところから来ているんですけれども、それがどうやら1月11日だったっていう。それがなんかはっきり分かってるってすごいですね。1月、いやずっとねスタッフさんと語呂合わせにしても出てこないですねって言ってたんですよ。そういうことだったんですね。ということでね、塩の日もありますし、皆さんぜひねこのお塩お話聞けましたし、カタログも見ながら自分にぴったりのお料理にぴったりのお塩を見つけていただきたいと思います。ということでこの時間はマースヤ麻布十番店の店長ソルトソムリエ新田咲子さんにお話を伺いました。新田さん今日はありがとうございました。どうもありがとうございました。以上今週のリュクスカフェでした。